記念写真。いやー、節電ケースだよー。今回はこのゲームやっていきまーす。このゲーム、もう見たらわかるでしょ。クオリティ高えんだよ。RPG 集まるっていうところでね、プレイできるゲームなんですが、タグにさ、プロのハンコって入ってるからね。なんかいろいろな4人ぐらいのゲーム制作者さんが集まって、共同で制作したらしいんですけどね、このクオリティ高わない？もうスタート画面からさ、そこに控えております。どうも、記念写真っていう写真を撮って稼げるアプリに手を出した学生たちがひどい目に遭うようなゲームらしいです。やっていきまーす。はじめから。本作は音にこだわって作っています。音量をオンにしてお楽しみください。いや、この手のゲームでさ、音量オフにしてやる人なんかおるんかな、逆に。誰だ、右下のやつは。さあ、高見おらんかっただろ、お前。おい、いきなり、あ、こういうドット系の絵なんじゃ。フィールド上は。誰かおるよ。窓の外、誰かちらっと動いてるよ、猫か。わ、最近流行りのインスタグラムか、お前、それ。インスタのために、インスタ映えをするために誰か動いた。猫か？最近流行りのインスタグラマーやな、こいつ。トイレ？あ、七不思議系のやつか。花子さん、花七ミッション、ミッションとかあんのか。手がリアルやな、わけに、やけによ。夜の学校で合わせ鏡しろ。わあ、それね、なんか、イラーモンが映るやつ。それ、イラーモンが映るやつでーす。読みといた方がいいよー。ライター持ってきてんのか。ろうそく。もう声震えとるやないか、お前。マウスドラッグで、鏡の角度を微調整する。こういうことか。こうして、こうして、こんな感じ？うん、微調整。あ、これでいいんじゃ。クリックで撮影。はい。節水。節水気になった。なんかこいつ節水気になったぞ、お前。ああ、節水のポスターだ、撮っとこう。インスタ映えするか、そんなん。ああ切られた、喉切られた、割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 れたよ、割れた。鏡が割れたらおしまいだ。そして、花子さんの出張。ここに来て、ようやく花子さんの出張。気になるインスタグラマー。扉が開いたら向こうでがピカピカ光って、なんかでかいやつできた。えらいでかいやつできた。そんで、こんな顔やする。うわー、思ったよりでかいやつが出てきた。記念写真。これで写真って読むんだからさ。もうちょいさ、わかりやすい漢字書いてくださいよ。これで写真で読む人はいませんよ。いや、ポップやな。予想以上にポップな感じで出てきたな、おい。君の名前を入力してね。そんなポップな感じなんか、これ。感じの難しさとは裏腹にすごいポップな感じで攻めてきたな。いつも通り設計ぐらいにしとくか。設計、これが君の名前。はい。なんで俺の名前こんな荒ぶっとんだ。なんで俺がこんなこんな感じで荒ぶっとんだ。どうした、俺憑依されてる。俺の名前憑依されてるでないか、何者かに。お前イエスだよ。どうした、どうした、どうした。
テンション下がってきてる。そうかい。ふふふ。どうしたんどうしたん、せつけダサいなって言いたいんか、お前。ダサいか、お前。いい名前だろうが、お前。せつなけいすけ、略してせつけやぞ、お前。あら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 。契約しますか？しません、やめとく、危ない、怖い。契約しますか？しませんって言ったのに、やめとく、怪しい。で、契約しますか？お、圧が強いな。なんだこの圧は。しません。あ、文字がだんだん大きくなっていく。どう、文字がだんだん大きくなっていく。やれや、やれやと、します、します、しますっていう文字がどんどん大きくなっていく。もう画面までいっぱいまで大きくしてやるわ、ここまで来たら、お前。あー、限界まで来てしまった。限界まで来てしまった。どうした、どうした？なになに？あ。してくれないと自殺しちゃうんだから。ヤンデレだったわ。なんかいつもよくヤンデレの彼女できとったわ、これ。大丈夫？ごめん、そういうつもりじゃなかった。契約しますか？ちゃんと契約するわよ。わかったわかった。しませんって言うたらさ、なんかすごい落ち込んだような感じでね、ヤンデレがさ、自殺するからね。あーい。ん？誰かが呼んでる？だーれー？おい！なあ、おい！聞いてるか？誰だ？スタート画面に出てきた4人。何？雄大。この真ん中の子が愛ちゃんで、隣が雄大くんかな？わからんけど。もうとっくにアプリの契約終わったんだろ？ごめんごめん、終わったよ。あ、今契約終わらせたところなんじゃ。俺と一緒だね。そろそろ始めようぜ、記念写真。それでカロメとコータは契約は終わったの？コータ13歳、中学生か。はいはい、内向的です。いわゆる陰キャです。うん、はい、とっくり終わっています。名前も住所もバッチリ入力しています。住所も入力しなくちゃいけないの？それ怪しいアプリだってわかんないかな。今の子わかんないかな。14歳、高身長、あ、高身長の女の子、かなめちゃん。結構ちょっと気づく言いそうなタイプやな。体重、失礼ね。あそこは秘密とかにしてほしかった。失礼ねって高圧的なんやな。というか、こんなの入力して大丈夫なわけ？愛がどうしてもって言うから一応打ったけどさ、あ、乗せられるタイプじゃ。友達に言われたら乗せられるタイプじゃ、ちょっと。高圧的な割にはちょっと乗せられるタイプの女の子だった。雄大。まあ、今時こんな登録なんて普通だろ。要は本ばっかりで、こういう流行りを知らないもんな。あんたは少しくらい本読んだら？本いいよ。最近だったらさ、渋谷隔絶東京クロノスっていう本がね、流行ってますよ。おすすめですよ。ほらよ、俺も契約終わってるぜ。うん、これでみんな契約できたね。あ、コロくん見てみな、一緒ってちゃんとだ。オブラートに包んでくれてるんだぞ、アイちゃんは。見てるか、かなめちゃん。ゲーム実況を見ること。ああ、だったら今ちょうどね、ゲーム実況を見てる、やってるんですよね。今撮ってるんですよね。アイちゃん、俺の、YouTube の URL を教えるけん、見に来たら。めっちゃ顔が怖がってるやん、あんた。
さっきまで高圧的だったやつどこ行ったん？でもなんか変じゃなかった？画面バクってたような。バリバリバクってたわ。出たようなってレベルじゃなかったぐらいバグっとったけどな。ですです。スマホを落っことすかと思いましたよ。ビビリだな二人でも。む演出だよ演出。愛もゲーマーなんだからそれぐらいわかるだろう。まあね、演出って感じに捉えたる。でもあれってバグった絵が画面の外にまで伸びてきたような。うん、きっと気のせい。記念写真ね。名前の通り写真を撮るゲームみたいだけど、どんなゲームなの？とは言ったものの、実際噂で聞いていただけで、これがどんなアプリなのか知らない。いや、そこは調べとけよ、お前。みんなに勧めるんだってたさ、お前。名前と住所売っとんぞ、お前。それで何かさ、問題起きたらお前が責任取れるんか？慰謝料とか全部払えるのか、お前。アプリを起動して確認してみるか。とりあえずアプリを起動してみよう。やめろお前。トランプのルール教えずにとりあえずやってみようでさ、やっていくやつやめろお前。クリック。起動。記念写真。ポップなんよな。キャラクターがポップなんよな、これ。よう。アプリ、記念写真を登録していただきましてありがとう。僕は雨のせいだよ。君のお役立ちサポートキャラ。困ったことがあったら何でも僕に聞いてね。ねえ。雨のせいってさ、男なの？女なの？僕っ子なの？普通に男なの？なんだこいつ。ワイド冷たい言い方した。怒られてるやん。こすげえ。こいつまるで生きてるみたいだな。こら、かわいそうでしょ。これはきっと AI です。いえ、人工無能、人工知能じゃなくて人工無能な。無能扱いするやん、お前。もっとでかい、このマーク出てくるぞ、お前。シャラップだよ、ガキども。さて、この、記念写真は、みんなとのコミュニケーションで、ポイントを集める SNS アプリだよ。ポイントを集めて、ランキングを競ったり、みんなに自慢しよう。ま、そういうのは、いいか。ぶっちゃけ、このポイントって、お金に換金できまーす。このアプリ稼ぎまーす。ワクワクしてきてかい、キッズたち。金？うお！すげえじゃん、このアプリ。いや、金に目がくらむ。ま、ポイントを集める方法はいろいろあるんだけど、一番の目玉は写真かな。写真はミッション制だよ。僕が出すミッションに沿った写真を撮ってもらいたいんだ。その良し悪しでみんなから閲覧数やいいねがつくと、広告収入として即ポイントゲットってな感じ。現代的な感じやな。写真を撮るだけですか。簡単で楽しそうですね。でしょ?ま、メインのサービスだから、とりあえず1枚撮ってみてよ。チュートリアルミッションなんだ、チュートリアルミッション。隣の女の子のスカートの中を撮れみたいな感じか。難易度高いぞ。いやぁ、せつな気がつくてよ。あ、何お前、俺の挨拶パクっとんだな、お前。アプリ記念写真、最後まで読ませろ、お前。ちょっと触ってないだけでトイレ扱いするな、お前。ミッション。特別な場所。特別な場所か。愛車の運転席かな、俺だったら。俺スポーツカー乗ってるんですよ。謎のアピール。俺スポーツカー乗ってるんですよ。ガチで。最初は君の自己紹介も兼ねて、君の特別な場所を撮ってみよう。じゃあ、ミッションスタートだ。なるほど。この写真を撮ればいいので、特別な場所を。さて、スマホを閉じ込もうか。
右クリックもしくはスマホの外をタップで閉じる。はい。特別な場所で。あ、もう動かせるの俺。こんな感じで動かすんじゃ。十字キーでも動かせる。ダッシュもできる。オッケー。金が入るとなると、楽しさが何倍も違うよな。そうだね。まあ結構稼げるというのを前情報で聞いてたからみんなを誘ったんだし。え、お前それか。お前も結局お前も金か。なるほどな。怪しいアプリの検証を一人でやるのが怖くなったんだな。違うよ。冗談だよ。ま、何にせよ最近つまんないことばっかりだからさ、ありがとうよ。あ、ふん。さて行こうぜ。俺らだけの特別な場所を取りにさ。実はいい場所を思いついたんだ。え、嘘？どこ？それでさ、銭湯の女風呂の窓から覗ける場所とか言い出したらぶん殴るぞ、お前。それは着いてからのお楽しみ。なになに？目隠ししてさ、引っ張るからついてきてみたいな感じで誘ってくるじゃないの。嫌な場所連れていくんじゃないよ。目はね、お前。自分にとって特別な場所はそれぞれ違います。花壇、物質、その人が素晴らしいと思えばそうなります。じゃあどうすればいいんだろう。トイレでも取っちゃう。お前トイレが特別な場所って寂しいだろ。お前便所飯やってるやつじゃないか。お前人に見せるのですから、それを意識すればいいかと。人が見て素晴らしいと思える場所いやでもさ、世界中探せば一個ぐらいさ、人が見て素晴らしいと思えるトイレってあるかもしれんけどな。難しいな。そんな場所あったかな。そうですね、平凡すぎる学校ですからね。平凡じゃない学校知らんがな俺は。特別な場所、愛は何か思いつく？まあ、あえて言うならベッドとか？寝るのは幸せだし。あ、なんとなくわかるわ。ふふ、なーにそれ。む、じゃあ、要はどこなの？いつも本を読んでいるベランダとか。で、同レベルか。私も人のことは言えないね。カラメはみんなの中では一番インドアだもんね。否定はしないよ。うるさいのは基本苦手。そうか、ボーリングとか誘われてもいかんタイプかな。カラオケとか。おい、さっさと行こうぜ。いい場所思いついたんだよ。ああいうのとかね。とか言ってお前らさ、中学卒業するあたりで告白し合って恋人になるんじゃないの？どこだよ、いい場所どこだよ。さっさと行こうぜ。どこに行くつもりなの？だから秘密だって。ついてくればわかるよ。もう出て行っていいかなこれ。もうお前もやってんのか記念写真。おいおーい、ダメだ、スマホに熱中してる。金のゴンゲやな。いい写真撮って金稼いでやろうっていう金のゴンゲの匂いをするますね。どうもお前。おい、お前。ねえ、この学校で特別な場所って知らない？特別な場所を自慢できる場所か。悪いけど、この学校内には特にないし。外に目を向けるといいかもしれない。景色のいい場所とかさ。そうか。景色の綺麗な場所といえば、なんとなく雄大の行く場所が想像できたかも。そうなんじゃ。そういう場所があるんやな。お前もか。君たち何してるの？アプリね。僕は勉強したいから、いや。とか言いながらお前何スマホ見てんだ。お前アプリしてるだろお前。それでアプリしてないって言えば嘘だろお前。嘘だろお前は。どうした？お前もカラメちゃんいつまでこっち来とったお前。ちょっと疑問なんだけどさ、写真を撮るだけのゲームでしょ？何が楽しいの？それ言われたらさ、全世界のインスタグラマーええってなるぞお前。多分写真あげてさ、それをみんなに見てもらって、はい、反応してもらうのが楽しいんだよ。写真撮ること自体が楽しいわけじゃないよ。その後の問題よ。違うよ。日常に隠された秘密の写真を撮るんだよ。で、アプリのページに書いてあるよ。
それって盗撮とか？ドッキーか。雄大のやつももしかしたらさ、覗きをやるかもしれん、特別な場所。さっさと行こうぜ。上だ上だ。上？階段を登るの？3年生に用でもあるの？いや違うって、俺らの特別場所を取りに行くんだよ。上の階ってあまり行ったことないんだけど。屋上行くんか。綺麗写真って何なの？ははは、そうだよな。そうなるわな。お前が教えてきたんだろうってなるよな。なんで言い出しっぺが知らないんですか？あ、違くて、このアプリってなんでこんな名前になってるのかなーって。難しい感じやもんな。記念は願い事を祈り、そう達成を念ずるの意味です。そして写真は写真の旧字体みたいですね。アホなんじゃ。記念写真とかけているんでしょう。ほら、写真を撮るわけですし。ふーん、頭は良さそうだね君。上の階って言ったな。あ、やっぱ屋上来た。特別な場所って屋上？雄大、あんたまさかここからの景色を撮るなんて言わないでしょうね。えっ、図星ですか。でもさ、ここの景色を見ながら食べる昼飯はうまいんだぜ。はあ、あんた自身はそれでもいいかもしれないけどさ、私たちの写真はどうすんのよ。確かにそうでした。お前にとっては特別な場所でも、みんなからにとってはそんなに特別でもなかったらしいわ。残念だったな。ならいっそみんなで景色をバックに撮ってみるとか。特別な場所は仲間たちといる場所です、だぜですね。何それ、恥ずかしい、気持ち悪い。そんなにズバッと言わんでもいいだろう。愛ちゃんがさ、そんなキョトンとしちゃった。ああ、ごめん、そういうつもりで言ったわけじゃ。いいんじゃないか、それ、みんなで一緒に撮れるし、一石二鳥だ。そうしよう、そうしよう。あんたね、雄大、さっきは知ったよ、ごまかそうとしてますね。知ってねえし。それにほら、俺たちって友達だけどさ、こうやってみんなで写真を撮ったことなかったじゃん。え、雄大くん、それって友達だと思ってるのは君だけじゃないんじゃないですか。な、だから記念にでもって。そういえばそうだね、短すぎて意外なことを忘れていたみたい。はあ、わかった、わかりました、じゃあそれで行きましょう。とか言って、お前写真をさ焼いて、お前額縁に入れるだろう。お前よし、それなら並べ並べ。ほら、日が落ちてきたぞ、絶景なり。みんなと集合写真を撮れ。長いや、もうちょいさ、ま、正方形をイメージしとってるのに、なんでこんなに横に長い。カーリングできるよ、カーリングできるよ、お前。ここか、これでいいんか、この辺か、これでいいんか。ほら、愛も入って入って、夕日が落ちないように撮ろうぜ。雄大が一番張り切ってるよね。まあいいことだけどさ。これカメラ、あ、これでいいんじゃ。オッケーオッケー。みんな笑って笑って、1たす2は3。あ、ま、ダメなん、あ、ピントが当てないわ。なるほど、この辺でこうか。これでいいんじゃ。記念写真。なんで白黒にするんだよ。いや、これで終わりみたいな BGM 流れとるわ、お前。まだ始まって数字、そんなに立ってないだろ、お前。なんか終わりみたいな BGM 流れてるよ。もうこれで最終回みたいな BGM 流れてるよ。よし、みんな撮ったな。じゃあ、送信だ。
せーの。ねえ、なんで雄大が仕切ってるのかな。私が始めようって言ったんだけどな。別にいいだろ、乗り気になってるんだからさ。まあ楽しんでくれているならいいよ。みんなで楽しみましょう。そうか、よし、それじゃあ気を取り直して。ごめん、僕もうさっきの合図で送っちゃったんだけど。ああ、じゃあもういいや。送信送信。テンション低っ。わあ、ミッションコンプリート。いい写真だった。こういうさ、日常の何気ないみんなで撮る写真が一番良かったりするんだな、説を。県外ながらポイントが増えました。あ、もうこんなもんか。なんか俺ら以外のさ、俺ら以外のやつのアイコンさ、もうちょいさ、なかったんかっていうアイコンなんですけど、ゾンビみたいなアイコンしてる。おめでとう、ポイントが加算された。チュートリアル終わり。さあ、記念写真の始まりだ。お？でもうランキング圏外か。ポイントもわずかで、ね、初回ボーナス入れても30円ってところね。30円、10円ガム3個で終わり。上位に上がっていけば周りからの評価も増えて徐々にって感じでしょ。初めはこんなもんです。そうだぞ、お前ら YouTuber だってさ、初めはこんなもんなんだぜ。28ポイントって多いな。 YouTube なんかさ、上げても上げてもさ、再生の方の再生回数3とかだぞ、お前。まあ俺実況初めてさ、斜めになるけど、一つあたりの動画の再生回数30とかやけど。まだ何も始まってないうちから悩んでも仕方ない。これからスタートラインだ。燃えてきたぞ、俺は。メラメラとな。うんうん、ワクワクしてきたね。普通に入ってくるな、会話に、お前。なに普通に聞いてるかのように入ってきてんだ、お前は。そんな君たちのモチベをさらに引き上げてやろう。これを見なよ。これがトップランカー。イチゴン、イチゴン。ポイントめっちゃ高い。桁すごっ。一、十、百、千、万、十万、百万、千万、一億ポイントで。一億。やめろ、お前。これ、換金したら金持ちになるやつだ、お前。なんだ、このポイント。マジかよ。日本円にすると一億超え。マジかよ。あ、このハンドルネーム聞いたことがあるかもです。確か中学生ですごいお金持ちの女の子がいるってネットニュースで話題になってた子です。ここで稼いだんか。それだって1億って。お前、その代わりどっから出てきてんの、運営さんは。何なの、奴隷になんか労働させてるの。それで、稼いだお金で支払ってるの。確か隣の中学の生徒だとか。マジか、身近にそんな奴がいるのかよ。うん。でも、でも、いえ、とにかく、このプレイヤーは実在してましたです。1億は本当に稼いだみたいですよ。え？マジか、そんなところまで行けるのか、このアプリは。うお！でもなんか、今のコータの言い方だったら、いたっていう過去形だったな。何かがあってなくなったみたいな。おらんようになったみたいな。ガンガン稼いで有名になってやろうぜ。うんうん、夢見ようぜ。じゃあそんな君たち、新たなミッションだ。なんだ、怪しい落書き。あぶれ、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 なんて読むんじゃお前。どこの国の言葉だお前。寝てんじゃねえよ、お前。翻訳しろ、お前。一番下、お前。何、這いずってんだ、地面を、お前。次のミッションは、怪しい落書きを取れ、と。ん？三つ目のミッションは、文字化けしてるみたいですね。読めない。バグかな？まあ、一つは、ミッションを下せるみたいだし、早速取りに行こうぜ。怪しいってなんだ、怪しいって。
適当に自分で落書き書いてそれ写真撮ってもいいんじゃないのって思えてる自分がいますが大丈夫でしょうか。やっぱお前そこ気になるんやな。30円30円でもお金はお金、30円お金はお金。どうした？何かがいた。落書きあるやん。右前に落書きあるでないか。なんかよくわからん化け物の落書きがお前。ちょっと待ってくれ。みんなで行くよりも手分けして探した方がよくないか。そうですね。確かに一理ある。わかったよ。じゃあ何か見つかったら連絡してね。写真ポイントを見つけたら落ちよう。よっしゃーい。もう見つけたけどな、お前。変な、シミか、落書きじゃないんじゃん。お前もやってるのか、記念写真、お前。ねえ、見て見て、これ、一眼レフカメラなの。お小遣い食べて買っちゃった。ガチなやつだよ、お前。アプリとかじゃなくて、ガチなやつだよ、お前、それ。写真部か、お前。へえ、かっこいいじゃん。そうでしょ、そうでしょ。でも、せっかく買ったはいいだけど。だけど取るものが見つからない。一体私は何を取ればいいの。宝の持ち腐れ。知らないよ。何が取ってから買う決めろお前。あーこら、ここの壁なんだか人の顔みたいなシミがない。面白そうだからこれを写真に撮らない。フィルムがもったいない。つまんなそう。こいつは。私は面白そうだと思ったんだけどな。いらなくなるんだったら私が5000円で買い取ってあげようか。